泣きそう。写真撮らなかった。お前に言う通りだ。トロサマンが悪人の手を振りほどいたから、俺写真を撮ろうと思ってカメラを構えたんだけど、レンズが開かなくてちょっと間に合わなかったんだ。それでおしまいかな。レンズが開かなかった。レンズが開かな…そこ突っ込みポイントか。レンズ…これレンズか。今のデジカメってレンズって感じじゃないよ。なんていうのかな、絞りが開くイメージだけど、どうなんだろうかね。いいのかな。お菓子とかありますか。わかりません。でも尋問はさせてもらいます。子供相手に裁判は大人の世界だから。昔例ついたの？どうかな。お前？今なんつった？俺に対してお前つったのか？んだ、とんかつものおっさん。おっさんだ。私はお兄さんだ。おじさんってことで。大人はメンツ生きてるからやだよ。もう容赦しないぞ。商品続きよ。はい、なるほど。くん怒ったな。そこまでは見ていた。うん。何か気が付いたことなかった？いつものトロサマンとはちょっと動きが違ったみたい。動きが違った。怪我があるかなか。なぜ写真が撮れなかった。新しいカメラボタンがいっぱいあってややこしいんだ。シャッターを押そうと思ったんだけど、レンズが開かなくて間に合わなかった。一眼、そう、わかるんですよ。私もそうなんですよ。イメージ一眼レフならレンズの蓋が取れないっていうのもわかるんですよ。レンズが内側に収納されないタイプのカメラ、そうですね、写真で言うとこの辺でしょうかね。わかりますか。このタイプですね。わかる。これはレンズが内側に収納できないので、キャップをつけるんですよ。で、撮影の時にキャップを外すんです。そういうことですよね。それもなんかこのイメージはある。蓋が取れないのはわかるわ。レンズが開かない。レンズが開いたら何が見えたの。倒れた人とはトロサマン。それでおしまいかな。おしまい。そんで写真撮んなかったんだよ。よかったら写真撮ると思うけどな。この少年は本当に写真を撮らなかったんだろうか。きつく揺さぶってみる。キュータ君だったらシャッターを押さないはずはない。だって勝ってる瞬間だからね。キュータ君、僕には何もかも分かってるんだよ。君は写真を撮ったはずだ。あっ、思った通りか。どうしてわかんない。お兄さんにはね、キュータ君の嘘がみんなわかるんだよ。すげえ。お、なんかいい気持ち。俺、確かに撮った写真。じゃあそのように証言を変えてもらいましょうか。少し遅れて何枚か撮ったけど、データも消した。なんでや。データを消した。そうだよ。なんで大好きな殿様が勝負に勝った写真なのに。別に撮っておいてもしょうがないだろ。そういうことか。矛盾でも叩きつけてやんないとな。短い証言で何かおかしいとこあるか。何かあるはず。探り出すのよ、あの子の本音を。これですね。ここですね。殿様が勝った場面を全て収集してある。事件があってから2日ぐらい経ってますね。もし貸したら入ってるよね。1日2日経ってたらね。事件の日から時間経ってたら。じゃあ行きますか。多分これ
すべてあるはずなのにね、消したなんてありえない。いくぞ、せーの、意義あり。キュータくん、なんだ、それからあんたに名前呼ばれるとろくなことがないや。昨日はこれどうもありがとう。え、ああ君昨日はこんなこと言ってたよね。俺父様の勝利は必ず行くんだ。でさ、父様がさ勝った瞬間はさ、こうやって写真撮るのさ。一つ残らず全部写真撮ってるのぜ、完璧に。いいかい、もし父様が戦いに勝ったシーンを君が撮ったのなら、それを消すはずがない。アルバムに飾らなければならないからね。そのアルバム何ですか？栄光の足跡といって、キュータ君が父様の写真を撮って集めたものです。これまでの殿様の勝利のシーンが全て撮影されている。はあ、しかし事件当日の殿様の写真はこのアルバムにはない。ざわざわしてきた。あれあれ、なるほど、くん、それはなぜでしょう。殿様が誰かをやっつけたのであれば、当然そのアルバムに写真がなければおかしい。そういうコレクターなのに。その通りです。まさか、まさか。なるほどくん、どうやら私たちはたどり着いたみたいね。とんでもない真相に。チロさん、やっぱり。そう、何人察した？わかるかい？この状況、わかるかい？なぜって察したかい？殿様が勝った瞬間を全部写真撮ってるはずの少年が、その日も殿様が勝ったのに写真撮ってないんですよ。カメラもあった。その瞬間は撮ってないけど、でも写真は撮るよね。わかった、じゃあ進めよう。考えていること、それは多分正しいわ。教えてあげなさい、裁判長に真相をね。どういうことですか？なぜ事件当日の写真がないんですか？なぜ少年は写真のデータを消してしまったのか。うまく取れなかった、間違って消した。トノトマンは勝たなかった。一同驚愕。その理由は一つしか考えられません。殿様は勝たなかった。だからキュータ君は写真のデータを消したんです。負けた。そうなんだろ、キュータ君。殿様は本当は悪人にやられちゃったんじゃないか。何言ってんだ。殿様は負けないんだ、絶対。何負けないなんかするもんか。裁判長、今のキュータ君の言葉が全て物語っています。写真を撮らなかったと嘘をついた理由、そしてせっかく撮った写真のデータを消した理由、キュータ君にとってトノサマンは絶対負けてはならなかった。しかしキュータ君はとんでもないシーンを目撃してしまったのです。殿様が戦いに敗れるシーンを。キュータ君はそれを認めなきにはいかなかった。だから殿様が勝ったところを見たと嘘をついてしまったのです。静粛に静粛に。どうなんですか証人キュータ君、あなたは一体何を見たんですか？キュータ君、あの日君が見たのは殿様が負けるところだった。そうなんだろう？そうなんだよ、殿様が倒れちゃって動かなくなっちゃったんだよ。
静粛に。なるほど、一体これは何の騒ぎだ。煮干しさんは死んだんだじゃないよ。殿様は殺人者なのに。証言によれば殿様は倒れて動かなくなっている。弁護人、どういうことなんですか。僕たちは大きな勘違いをしていたことになります。勘違いだと、それは一体どういうことか。被害者は胃袋だった。被害者は殿様だった。被害者はいない。残らない。待てよ。分かってみれば簡単なことです。今なるほどって言ったね。戦った結果、殿様が倒れて動かなくなった。つまり殿様は殺人者ではなく被害者だった。ということは殿様は胃袋たけしだったのです。結果死んでるからね。静粛に静粛に静粛に。この写真に写っている殿様も胃袋たけしが中に入っていたというのか。そういうことになります。胃袋たけしは午前中アクションシーンの打ち合わせをしていた。当然煮干しさんが足を怪我していたことも知っています。しかし胃袋さんは第一スタジオにいたはずでは。みんなそう思っていましたが、警備員のおばちゃんはこう証言していました。おばちゃん午後1時に詰め所に入ったわけよ。胃袋ちゃん、あ、見てないよ。おばちゃんが詰め所に戻る前にもうスタジオの方へ行ったみたいだね。たけし、胃袋たけしは昼食後スタッフエリアを去った。しかし彼が第一スタジオに行ったのは誰も見ていない。彼は煮干しさんが楽屋で昼寝するのを待った。楽屋に忍び込み着ぐるみを盗んだ。被害者はそんなことをなぜ。それは分かりませんけど。そうか、俺殿様の動きがいつもと違うと思ったんだけど、中に入ってる人違ったのか。おじさん。お兄さんだ。実は俺一枚だけ消していないデータがあるんだ。データ、写真だよ、デジカメの。